私が作ったドーナツよ。私じゃないのよ。オラックスよ。オラックス、何やってんだよ、お前。違うんだ俺ん。あら俺は、くしゃみしてただけだ。おい、オラックス、彼女に何をした？いや、俺は何もしてないよ。くしゃみしてただけだって。